ご覧ください。バジルの苗ですね。このパターンはどんな感じ？バジルなんてやったことないっすよ。あ、その場でさえまだ全然分かってない。芽が出てきたばっかり。あ、でもぴったり。ああいい、あすごいいいサイズ。ああいいね、サイズ的にめっちゃいい。まあ、ちょっと多国籍なイケスにしていきたいと思います。了解しました、はい、グローバルな。スイートバジルを巻いていきます。種から今育つか。増えております。水菜ですね。そうですね。ゴミで出てきたポットに種を植えたんですけれども、こちら10日前に植えたニラちゃんがもうこんなに芽を出して大きくなってます。水耕栽培できるものらしいので、僕の生けすでニラもやりたいな。でこっちが島唐辛子なんですけども、島唐辛子も10日ぐらい前に植えたやつがやっと芽を出してきてくれましたね。いやー、これは感動だわ。今日はですね、雨が降ったり止んだりなんですけど、基本的に今の時期ですね、6月の後半なんですけど、雨がすごくて、下のこの生けすの水だけじゃなくて上からの水がすごくて、結構ペットボトルがびしょびしょになってるんですよ、中が。それだとかなり成長するのが遅くなるかなと思うので、このペットボトルの切ったお尻の部分をですね、全部上にはめて上から雨が当たらないようにしようかなと思います。はい、 OK でーす。まあほぼつけちゃった。まあ結構見てたら水浸しになってるところが多かったので、まあ、ちょっと風入るように斜めにしてるんで、もしかしたら雨とかで取れちゃうかもしれないけど、とりあえず上からの直接の雨は避けれると思います。今日はですね、バジルと大葉の芽を間引いていこうと思うんですけど、見てください。こんな感じで結構密集しちゃってる感じなんですよね。こういうちっちゃいのとか3本ぐらい残せばいいのかな、太いやつを。でこういうのを抜いていきます。すっきりさせていこうね。